幸せが住むという虹色の湖、幸せに会いたくて旅に出た私よ、ふるさとの村にある喜びも忘れて、あてもなく呼びかけた虹色の湖、さよならが言えないでうつむいたあの人、ふるさとの星屑も濡れていたあの夜、それなのにただ一人振り向きもしないで、あてもなく呼びかけた虹色の湖、虹色の湖は幻の湖、ふるさとの思い出を噛みしめる私よ、帰るには遅すぎてあの人も遠くて、泣きながら呼んでいる幻の湖。